お願い、ナルト。私は五代目火影だ。だが、お前などに用はない。あるのは俺だろ。口寄せの術。影分身の術。相変わらず仲がいいな、お前ら。はじめくん。南雲くんなの？本当に本当に南雲くんなの？人間が己の愚かさに後悔しながら死ぬがいい。大道芸か。マジかよ。さっきのくれ。さっきの。ああ。ビバを殺し無名を救う。俺の誇れる俺になるんだ。イカれたお前は美しかった。なんで俺何もできねえんだよ。カンタ、俺がファッキンな全てから救ってやる。え、シロ、どいてろシロ。今度は俺がエースマンになってやる。死んでる暇なんかねえんだよ。地獄への道連れだ。同じ顔。
せ。ゴムゴムの。麦わらのやつ。覇気をまとって。ほんだな。お前とはまたどっかで会いそうな気がする。おい、ルビー。お。ルビー、やっぱりか。なんでてめえは常にトラブルの渦中にいるんだよ。麦わらの一味だ。本物だ。偽物と全然違う。いける。なんで俺らを助けてくれるかわからないが、今はっきりした。死ぬ前にその仮面外して顔面ぐちゃぐちゃにしてあげる。やる。やめろ。けど僕が守らなきゃ。神の水なのか。ああ暴走しちゃって。まずは再会を喜びなさい。眠りなさい。黒崎いちご、本当に君は黒崎いちごか。アイズ、場所を移そうぜ。ここでは俺は戦いたくねえ。カラクラ町が破壊されるまでもなく君は。バカな、私の力だけで君の残白刀は一振りで破片になる。バカな。ファイヤーボレット。だが貴様の幼少の死は死んだと聞いたぞ。死んでないよ。今もお前の後ろに立ってる。はい。やつがれがまが犬なら貴様は迷い犬だな。貴様なりにあがいて答えを出してみろ。それで負けたら承知せぬぞ。物理走行も異能も切り裂く防御不能の新人と勝つ。